そしたらこのシャフトにカムを固定していきますね。固定ロックですね。固定する方法って覚えてますか？ナットを使います。ナットとカムをこう合わせてクッとやってあげると固定するでしたよね。早速やってみましょうか。まずはこう両端をこう合わせながらやるんですけど、よいしょ。だいたいこの辺かなっていうのが決まったら、今度はナットを入れていきます。でナットとカムを持ってクッとやってあげると固定されます。だいたいこの位置ですかね。っていう要領で他のカムも固定していきます。ちなみにナットはどっち側でも大丈夫です。カムの位置が合ってればどっちでも大丈夫です。ちょっと真ん中は大変ですけどね、頑張ってやりましょう。で最後これネジ側を回してもいいですし、このカム側を回してもどっちでもいいです。やりやすい方でやってみてください。で最後のカムは中心よりも、だいたい2センチぐらいずらした位置に固定します。はい、これでカムシャフトの出来上がりです。ちなみに使うカムは好きなものを使ってもらって大丈夫です。今は三角形、長丸、扇を固定しています。はい、それでは次はこのカムシャフトをこの本体に取り付けしていきましょう。